はい、こんにちは。占い師のゆりかです。今日はここならでですね、稼げるプロフィール、サービスの書き方についてやっていこうと思います。ブログはこちらになります。はい、では、ここならで普通に出品してもですね、なかなか500円でも売れないということなんか結構よくある話なので、ちょっと稼げるですね、プロフィール、サービスのテンプレートということで、こちらに、ブログで書いてあります。で、こちらも後で扱うんですけれども、まずこちらを意識して書いてみましょうというところでですね、シックスヒューマンニーズというものがあります。6つの欲求、人間の心理学的には以下の6つの欲求があるようですと。安定感、変化、需要感、つながり、成長、貢献ですね。これはマズローの5大欲求ともとっても似ています。こちらをですね、人間というものは皆さん持っていますので、そちらにブスッとですね、こう刺さるように書いてあげればいいわけですね。そうすると、これはこの商品は、この人は私に必要なものだということですね。これを満たしてくれるように書くというのが基本の、書き方になります。じゃあちょっと占いに落とし込んでみると、こんな風に書けますということで、安心感を与えるように書くですね。こちらはどういうことかと言いますと、例えばあなたの運気鑑定しますとか、この先20年見ますとかですね。例えば死ぬまで一生分見ますとか、なんかそれって安心ですよね。あとはですね、モテ期も逃さないで、運気の上がり下がりを全部把握できるので、モテ期も逃さず、金運の、稼げる、収穫期みたいな、金運マックス期みたいなものは逃さずに済みますし、素敵なパートナーと出会えたり、トラブルも抑えられて人生の指針となりますよとかっていう安心安定をこう与えるような書き方ですね。これを知ることによって自分でコントロールして人生豊かに、あなたらしくいることが可能になりますとか、夢目標を叶えることができますとか、今までと同じように生きていたい、安心安定していたいというような欲求をですね、叶えるサービスなんですよということを伝えていきます。そうすると運気を知ることで、トラブルを抑えることができますよとか、そういう言葉がいいかなと思いますですね。で、次に、次、変化できるということを書きます。次の欲求、これですね。今までとは違う体験をしたい。どういうことかというと、ちょっと刺激的な、今までとは違う、体験ということなので、例えば、それ何それ聞いたことないっていう感じの、両思いヒーリングってご存知ですかとか、あとはですね、なんかそういう聞いたことない、レムリアンヒーリングとかご存知ですかっていう、そういう固有名詞を出してもいいと思いますし、なんか四柱推命、九星逆宿用って相性判断を多角的に見る占いをやったことありますかとか、なんて言うんでしょう、自分のサービスの、ちょっと刺激的な部分、それを受けるとですね、とっても変化できるんですよということを書きます。例えばお客様の声とか、そのビフォーアフターをはっきり見せるとかですね、昔はちょっとネガティブで、何もチャレンジできなかった、自分がこんな風に変わりました、こういうヒーリングを受けたり、こういう鑑定を受けたらすごく気持ちが前向きになって、ポジティブになって、とってもいい体験でしたっていう感想を書いてもらうとかですね、こういう風な口コミいただいてますとかっていう変化できますよ。で、私も昔大変、なんか人間関係不器用でいじめられてて、毒親で、なんか辛い毎日送ってたけど、こんな風に変化することができましたとかですね。そういうビフォーアフターだったり変化、今までとは違う体験ですよ。こういうものご存知ですか？一回受けてみてはいかがですか？みたいな書き方ですね。そうすると興味、新しいもの好きの人とかは結構興味とか、あとは、そうですね、お悩みで、そういう悩みを変化させた、今までとは変わりたいっていう欲求に訴えることができて、申し込みつながるかなと思います。私は、相性占い専門鑑定士みたいな感じで書いてたんですけれども、その相性専門の占い、どういうものなんだろう、婚活に使えて、その運命の赤い糸の相手が分かりますよとか、そういう感じで書いてましたね。あとは、そうですね。あと、占い迷子、占いジプシー卒業占いみたいな風に書いて、占いでいろいろ迷ってた、いろんなとこに行ってた人が卒業できますよという変化を書いて、出品をしていました。タイムチケットなんですけど、でもそちらで、なんていうか、その占い迷子卒業というキャッチコピーに惹かれましたっていうことで、どうして来てくれたんですかというと、そういうふうに言ってくれて、そのキャッチコピーで惹かれてきましたっていう感じですね。刺さってたんだなというふうに後で分かるようなこともありましたね。そういう変化できるということを書いていきます。はい、次に、重要感を感じるように
書きます。これは重要感、価値ある存在だと感じたいという欲求ですね。例えばあなたの才能、鑑定士、天からのギフトだったりとか、ま、特別な才能、魅力について覗いてみませんかとか、まだ気づいてなかったらもったいないですよみたいなことですね。そういうものを叶えるサービスですよということを伝えていきます。まあ、それがすごく大事だよということですね。一生を変えるような出来事ですよということだったりとかを言ってきます。で、その4ですね。まあ、人とつながれると感じるように。これは、シックスヒューマンニーズのつながり、愛されたい、つながってたいという欲求ですね。人間には皆さんこういう欲求があります。マズローの方でも、五大欲求でもありましたね。で、まあ、その鑑定に来る、占いに来るということは、まあ、そのあの人の気持ちが知りたいとかですね。あの人ともっと仲良くしたい、つながっていたい、あの人が私に求めていることを知りたいとか、そういうコミュニケーションに誤解とか、なんかこう勘違いとかですね、まあ、ないように、そういうものでこういう鑑定を受けると、もっともっと人から愛されるようになりますよと、人とつながれるようになりますよみたいな風に書くと、あ、これを知っておくと、まあ、すごく便利だなっていうふうに思われるわけですね。私の相性専門占いとかも、まあ、いろんな人には価値、異なる価値がありますので、相手との相性を知ってどうアプローチするかを分かれば、まあ、好きな人とも、あとは苦手な人ともうまく、まあ、人間関係良好になりますよって、それは一生の、まあ、テーマであって、まあ、人間、そうですね、9割が人間関係のお悩みと言われてますので、まあ、そういうものが解決する、変化しますよ、人とつながれますよというふうに書いてたという感じですね。まあ、そういうのも受けが良かったかなと思います。で、あとはですね、まあ、その後自分のレベルが上がりそうと感じるように書くですね。まあ、そのシックスヒューマンズニーズでは成長、自分のレベルを上げたいという欲求があると。例えばあなたの課題を占いで見て、まあ、アドバイスしますとか、毎日1ヶ月受け取り可能なヒーリング流しますとか、収入アップ、ビジネススキルアップみたいな、自分のレベルがとにかく上がりそう、なんか通ってたらいいことありそう、どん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 変わっていきそうっていう、まあ、変わりたいと似てますけど、レベルが上がっていくというふうに感じる。まあ、例えば1ヶ月目はこうなります、2ヶ月目はこうなります、3ヶ月通うとこうなりますとかですね、ちょっと分けて書いてみてもいいと思うんですけれども、まあ、みんな成長したいという欲求があるんですね。まあ、それなので、まあ、こういうふうな自分の、なんていうんですかね、まあ、何々スキルアップみたいな、まあ、そういう何々運アップとか、具体的に何が上がるのか、どのぐらいのレベルまで上がるのかっていうのを具体的に書いてあげると、よりいいかなと思います。はい、で、6つ目、最後ですね、貢献、誰かの役に立てるかもと感じるように書くと。まあ、例えば、まあ、貢献、誰かの役に立ちたいという気持ちを皆さんに、やっぱりみんな持ってるようなものなので、まあ、適職鑑定をすればですね、まあ、本来の自分の役割というものに気づいて、誰かのお役に立てて自分も嬉しいみたいな書き方ですね。あとはなんか占いスクールを私やってるんですけど、まあ、そういうところで書くときには、自分が占いを学ぶことによって、まあ、周りの人も笑顔になるし、なんかとっても誰かがへこんでたり、大事な人がへこんでたりしたら、そういう導き上手になるし、褒め上手とか、喜ばしをサービス上手になりますよみたいな言い方ですかね。まあ、そういうふうに、これをやれば周りの人、あなただけじゃなくて周りの人も喜ぶんですよとか、周りの人が嬉しい気持ちになりますよみたいな、そういうメリットを書くと、とても刺さるんじゃないかなと思います。で、こんな感じでですね、人の欲求っていう、まあ、心のニーズですね、に刺さるような文章で書いていきましょうというのが基本になります。で、テンプレートについてはちょっと後でやるんですけど、私も代行でいろいろ書いております。で、ここなら以外にも出品してみましょうということで、ここなら以外にもですね、占いとかサービス、自分のスキルを出品できるサイトいっぱいありますので、こういう部分でもですね、出していくといいんじゃないかなと思います。はいですね。で、こういうものを基本的にやってみたりとか、あとは、マズローの五大欲求もですね、似たようなものですね。安心安全でありたいとか、まあ、つながり、共感したいとか、あと自己肯定ですね、褒めてもらいたいとか、自分の存在を価値あるものだと感じたいとか、あと自己実現欲求って言って、人生をどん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 レベルを上げて、まあ、誰かの役に立ってみんなで幸せになりたいみたいな欲求ですね。まあ、こういうものってみんな持ってるものですので、そこに刺さるように書くと、自分に価値あるものだとか、お金をいくら出してもですね、まあ、欲しいとか、
役に立つとか人生が変わるんじゃないかっていう希望を、まあ、与えられるんじゃないかなと思います。ではちょっとテンプレも見てみましょうですね。はい、でこのプロフィールとか、まあ、まあサービスもそうなんですけど書き方で、まあ、その1、こんなお悩みありませんかですね。でこちらよく見ると思うんですけど、こんなお悩みありませんか。長年恋人がいない恋愛不器用、自分と会う人に出会いたい、いつも恋愛がうまくいかないと。でこんな人の力になります、まあ、占い鑑定ですとか、ああこれ自分のことなんでな、自分これずっと悩んでるんだよな、でこれ解決する、まあ、サービスですよというふうに言ってあげて、あれこれ自分のことだな、自分が買うべき商品だなと思わせたら勝ちということですね。で自分が提供者、サービス提供者として解決が得意なお悩みをここに書いてあげるといいでしょう。でここに書いてあるとこういう人がやっぱやってくるので、あこういう人にはこういうセッションをしてあげようという感じですね。まあ、例えばよくあるあるシリーズで、まあ、ダイエットは続かないとか、なんか楽して痩せたいとか、まあ、そういうそんなあなたにこちらどうですかなんて広告よくありますよね。どんな業界でも、まあ、応用可能なキャッチコピー、こんなお悩みありませんかですね。これもぜひ使ってみてください。で次にですね、その2、実は私もそうでしたですね。これめちゃくちゃ使えますということで、変化のストーリー、ビフォーアフターを具体的に書くことです。先ほどもちょっとご紹介しましたけど、まあ、例えばビフォー、実は私も恋愛不器用でした、まあ、勘違い、思い込みもひどいし、素直に思いを伝えるのも下手だしと、でそういうビフォーがあったんですけども、でも占いを使うと、占いについて学んでみると相手の気質、価値観が分かったので、自分の思い込み、捉え方が外せて、まあ、ブロックも解放できて、まあ、いろんな価値観をこう分かるようになったので、彼の気持ち、彼が考えていることとか、彼の何て言うんでしょう、やってほしいこととか、まあ、言ってほしいこととか、そういうものが分かるようになったと。でコミュニケーションが上手に取れるようになりました。人生が変わりました。人間関係の悩みが9割と言われますけど、それがほぼほぼ解消できました。で次はあなたの番ですよ、私と一緒に頑張っていきませんかっていうことで、私も昔同じ、あなたと同じ悩みを持ってたんですよ、でもすごくこういうふうに変わりましたということで、その変化についてですね、こう具体的に書くことで、うまくこうサービスの魅力っていうのを伝えられると思います。実は私もそうでしたですね。これも覚えておいてください。でその3ですね、その人の未来の姿や効果を見せるということです。これもビフォーアフターなんですけれども、まあ、こういうちょっと質問系で、もし相性のいい人と価値観が合う、まあ、素敵な結婚ができたら幸せだと思いませんかとか、自分適職が分かったら、まあ楽に稼げて周りも喜ぶしいいと思いませんかとか、まあ、それが叶いますよとか、この施術、まあ、セラピーとかセッションは効果的、そういうお悩みに効果的なんですよということで、あなたがもし受けたら、まあ、こういう風になれますよという具体的な姿をこう見せます。で何々になったら嬉しいよね、可能ですよというふうに、まあ、見せてあげるっていうことですね。はい。で、丸4、その4ですね。丸々するだけで解決。まあ、これってすごくシンプルで聞く方法なんですね。まあ、私のセッション、何日受けるだけで体質改善、まあ、思考、ネガティブ思考改善、今ある悩みが解決しますとか。待ってるだけで結婚相手が見つかりますとか、1週間読むだけでとかですね、こういうちょっとシンプルな作業ですね、動画を見るだけで分かりますとか、まあ、そういう何々するだけでっていうのが、まあ、人間好きなので、楽にこう解決できるのが好きなんですね、まあ、なので何々するだけでというふうにキャッチコピーに書いてあげると、まあ、結構お申し込みとかも増えるんじゃないかなと思います。でその後ミッションを話すですね。自分のミッションを伝えると良いですということですね。例えば私なんですけれども、夜中に相性の良い幸せなカップル夫婦を増やしていきたいです、だから今この婚活の仕事を誇りに思って今やってますとかって言って生き生き伝えると、あなんかこの人は頼んだら良さそうだなっていう感じで応援してくれる味方が増えていきますということですね。で今私がこういうふうに占い師さんとして稼ぎたい人たちをサポートしているのは、まあ、稼げない占い師っていうのは活動がストップしてしまうんですね。
まあ、0円でタダでいっぱいやってる人いますけど、どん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 メンヘラちゃんが寄ってきて自分の心がすさんでいって、ですごい優しい人ほどダメになっていく、で活動もストップしてしまう、まあ、そういう人がですね、少しでも何ていうか、活動優しその優しさで活動を継続できるように、そしていっぱい稼げて豊かで幸せに、周りの人も幸せになっていけるようにこの仕事を今していますとかっていうと、まあ、勝手にこうファンが増えていくような感じですね。まあ、そういうふうにちょっと持ってもいいので、ミッションっていうものを話しておくとファンが増えたりしますので、まあ、ぜひぜひやってみてくださいということで、ちょっとプロフィールの書き方とかサービスの書き方のテンプレですね、この5つを覚えておいてください。でもまだまだたくさんありますので、まあ、これ以外にもですね、いろいろやり方があるので、いろいろもらいに来てくださいという感じです。はい。これだけじゃなくてですね、まあ、例えば、24時間営業とか、深夜受付大歓迎とか、そういうもいいですし、場所立地、例えば子連れ OK とか、まあ、駅近1分とか、そういうのもいいですし、まあ、そういうふうにサービスの書き方とかっていろいろありますしね、ちょっとテンプレートっていうのが、まあ、皆さん、企業塾とかでは結構もらえると思うんですけど、高いので、50万とか100万とかするところもあるので、まあ、ちょっとそれよりはかかんないぐらいでプレゼントしてますので、ぜひぜひ、まあ、その他もですね、もらいに来てくださいということで、ぜひ LINE 登録でご連絡いただければと思います。では、ありがとうございました。